以前フルコネクトというイベントの時にいただいた曲で、もともとは曲をいただいて聴いた時にすごくうわーテイストの曲だなっていうのがあったの で、私がその結構歴史ものの本だったりゲームだったりとか、あといろいろ見に行ったりとかがすごく好きだったの で、特に好きな時代の戦国時代とかをテーマにってほどでもないですけどイメージして、そういう雰囲気の歌詞を書ければなと思って、でまあ戦国時代のちょっとお姫様的なイメージでモデルっていう風にした方はいないんですけど、タイトルとかを見てもらうと気づく方は気づくかもしれないですけど、ちょっとね有名な方のその句をちょっと参考にさせていただいたりとか、そんな感じでもちょっと儚げな雰囲気も出たらなと思って作詞しました。なんとなく全体的にやっぱり母性なのかなっていう、切ないけどちょっと温かみを残してるような詩があるので、なんかその辺とかも伝わるといいなっていう、なんかやっぱ明るい曲の時とかにはやっぱりそういう元気な部分とか明るくなってもらえばいいなっていう気持ちで歌ったりもするし、まあ、こういったちょっと切ない曲だったりとか、自分で書いた詩以外でも結構ストーリーがあるような、歌詞が多かったりするので、やっぱりせっかく声のお芝居とかの仕事もさせていただいたりしてきたので、まあ、届けるとそのストーリー性を感じてもらえるように歌えたら嬉しいなみたいな、そういうのは思いながらということで、夢のまた夢を、改めてレコーディングと、あとミュージックビデオを撮らせていただいて、すごく声だなと嬉しいなととても感謝しております。ぜひ皆さんに見てなんか楽しかったりとか、楽しいは少ないのかな素敵だなって思ってもらえたら嬉しいなと思っております。